書道家の場合は書く前に心を整えるのは当たり前です。書道とか茶道って、うん、何でもないことをかっこよくやってる感じじゃない。こっちが先に世界観を作って、うん、板書と触れたら面白いことが起きるんじゃないか、うんうん、あ、それを作るための所作が修行だったんでしょうね。そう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 、僕たちがネガティブに捉えようがポジティブに捉えようが自由なんですよね。俺たちっていつの間にかもネガティブバイアスがもうかかりまくってるっていうことだけをまず知っとけばすごいポジティブになりやすい。もしブッダが現在に来たら、あ、聞きたい、極楽に行けるんじゃないかなと思ってたら増えてるわけですよね、苦しみ増えとるやないかい。皆さんこんにちは、ビジネスディープインタビュー9クエスチョンズ始まります。今日のゲストは書道家そして現代アーティストの武田双雲さん。テーマはポジティブとネガティブの教科書。武田さん、ポジティブの教科書っていう、うん、30万部を超えるベストセラーを昔書かれていて、はい、まあ、最新ネガティブの教科書って書かれてるんですよね、うん、それで彼ってもともと理系で、はい、テクノロジーにも詳しいので、なんか今こうやってインターネット、そして SNS、 そして AI チャット GPT とかいろいろ出てきてる中で、うん、やっぱりどう自分のポジティブメンタルコンディションを整えるかっていうのはすごく大事なテーマになっていると思うので、ちょっとアドバイスを伺いたいなというふうに思ってます、はい、あんまネガティブってイメージないですけどね。やっぱネガティブなところもあってこそポジティブが生きるみたいな、そういう話もされていたので、はい、ぜひそこも深掘りしたいと思います、はいはい、ということで武田さんへの9つの質問を通してポジティブとネガティブの教科書について探っていきたいと思います。はい、では本日のゲストをお呼びしましょう。書道家現代アーティストの武田双雲さんです。よろしくお願いします。早速ハイテンションですね。いやもうポジティブですね、いつもなんか会うと興奮するんですよ、やっぱ大好きな2人だから、はい、いやちょっと今日は武田さんの簡単な、武田さんっていうのも変ですけど双雲さんですかね、はい、1975年熊本県生まれで、3歳よりお母さんも武田双雲さんという有名な方 で書の道を歩んで、最初理系なんですね、東京理科大学の理工学部卒業して NTT 入社と。で3年間の勤務を経て書道家として独立ということで、まあ、天地人とかいろいろ有名ですけど、本当に多くの大事とか老とかも見ない日はないっていうぐらい有名な方です。そしてまあ今日のテーマでもありますけど、ポジティブの教科書、これ売れてますね。そうですね、はい、本当もう10年以上経つんですけど、うん、未だに反響が、何ですか、やっぱりみんなポジティブになりたいんですかね。そうですよね、だからやっぱりみんなポジティブになりたいけど思ったより難しいっていうところだと思います。ということで今日は9つ質問用意してるんですが、佐々木さんこれどこから聞いてきますか。そうですね、はい、やっぱりそれ今日のポジティブとネガティブの評価書っていうところも含めて、やっぱ今っていう時代とか、うん、やっぱこのテクノロジー、うん、もう孫さんテクノロジーにも詳しいわけですけど、はい、チャット GPT が出てきたり、もう AI が出てきたり、もうなんかテクノロジーによって情報も増えて、なんか便利になったようでストレスもすごい増えてるような気もしててですね、うんうん、この今の時代とはどういう時代か、テクノロジーとどう付き合えばいいかってことをまずちょっと大枠を聞いた上 で、うん、 そ, うですよね、その対策を聞いていきたいと思います。大枠でいくと、じゃあ人類の歴史をパーって引き戻すときに、その46億年前に地球ができて、で生命が何度も絶滅をしたわけですよね。でその中で生き残った単細胞生物が生まれてから、またその多細胞になるまで20億年以上経ってるんですね。でやっとなったとこから、まあ、始まり、まあ、10万年前からこの数万年前ぐらいまでに、なぜか僕らの祖先であるそのホモサピエンスとかだけが生き残って、他のホモ族とかネアンデルタール人は絶滅してるんですよ。でそれの原因の一つが、まあ、認知革命とかって言われていて、客観的に見る力っていうか、お金とか国とか、まあ、宗教もそうだと思うんですけど、ないものなのにみんなであるという共同幻想を抱けるようになったんですね。でそれのおかげで宗教、哲学、科学が生まれて、科学ももともとはその宗教から始まってるわけですよね。でそれが本当にこう宇宙の大発見をいっぱい、僕の仲間も例えばブラックホールの写真を本当に撮ったりとか、相対性理論を証明したりとか、まあ、今次々とビッグニュースが量子力学の世界で起きていて、僕もその科学チームを作って、今なぜかこうサークルみたいに持ってるんですよ。そんな持ってるんですか、はい、うん、まあ、いろんなジャンルの科学者を集めて、僕はあまりにも科学オタクだったので、うん、でその中で見た時に、僕ら人間が人間であるっていう、他の動物と違うのは思考だったわけですよね、うん、こう考える力とか想像力だったんですけど、それをまあ AI、 僕は大学時代にその情報科学を選んだ時に、暗号通信のアルゴリズムを研究する、僕は研究室にいたんですけど、これ将来金融もお金のやり取りなり、銀行のシステムもロボットも含めて人間いらなくなるよねっていう話だったんですよ。だから重労働とか思考することとか
はい、マーケティングする時の予想とね、うん、これってすごい革命で、人間の尊厳とか生きる意味っていうものを今初めて多分人類はもう一回あの哲学が生まれたアリストテレスの時代に戻ったっていうか、はあ、なんか僕たちの常識が全部ぶっ壊されますよね。だって働いてお金稼ぐ当たり前だと思ったものが、うん、そういえば全部お金も農業も衣食住も作ってくれるロボットができて、考えてくれる調べてくれるロボットができたったら俺たちは何するべきかっていう、はあ、それぐらいでかいパラダイムシフトですね。パラダイムシフトがすごすぎて、はあ、多分今までのこの人類の5万年10万年の歴史の中でも最大のパラダイムシフトの時期と言ってもいいと思うんですよね。あ、まあ、それをチャンスと捉えるかピンチと捉えるか、まあその人次第だと思うんですけど、うん、じゃあどうするっていうことですよね。そう、そういう時代にどうポジティブに生きていくかっていうことが今日の大きいテーマですね、はい、ポジティブっていうのは性格じゃなくて技術だって言ってるじゃないですか、はいはい、あ、面白い、うん、そこを聞きたいと思っていて、技術ならみんな結構学ぶことができるのかなと思って。もともとこの世の中っていうのは不確定性原理っていう量子力学にあるんですけど、確定してないんですね。相対的なもので何も実体はない、まあ、仏教もちょっと色即是空っていうふうに空と言ってるわけですね、うん、その空の中において僕たちは実は解釈がすることによって現実が現れるんですね。僕たちがネガティブに捉えようがポジティブに捉えようが自由なんですよね。ここが面白くて、例えばどっから来たかっていうと僕は雨が好きなんですよ、うん、なぜかというと両親が雨降った時に雨ばーい雨ばーいって言うから雨ばいになるんですよ。今だから雨降ったら雨ばいって顔が雨なんですよね。ちょっと明るい感じ、明るい感じになるんですよ。早雲って名前も雨が好きで雲が好きだから。ちょっと大きくなってくるとニュースキャスターがあいにくの雨って言うじゃないですか。確かに。でそれにちょっとびっくりして、ニュースキャスターの人はあいにくって決めちゃうんだっていう、うん、喜ぶことなんですね。喜びの雨だったのに、うん、雨でさえも解釈が違うんだってことに小学校の時に気づいたんですね。でもう一つは僕筆跡鑑定が得意だったんですよ。人の字見ると性格が見えちゃう、はあ、まあ、メンタリストみたいなもんで、そうですね、統計学なんですよ。例えばほらふわっとした字書く人とさ、かっちりした字書くでは絶対性格違うじゃないですか。でその中で例えばですけど頑固線ってあるんですよ。例えばで頑固っていうとネガティブじゃないですか。頑固って言われたくないし、でも例えば筋が通ってるとか筋を曲げないとか一本まっすぐとしたものがその人には通ってると言うとすごくポジティブになるし、うん、例えば適当だなっていう字もあるんですよ。適当な人ってあるんだけど、フレキシブルとかクリエイティブとかとも言えるよね。物がこう散らかってて、お前散らかってるわっていうか、いやカオスデザインとかそうですね、なんかおしゃれに言えばエントロピーの増大に素直ないい知的な感じ、知的な感じになるじゃないですか。だから言い方によってポジティブもネガティブもなるっていうのがこうずっとあって、何なんだろうこの世の中。対極図ってあるでしょ、あの陰陽の対極図ってね、はい、あれも白と黒とこうブラックホールとホワイトホールみたいなのがあって、なんかいつでも僕たちはこうポジもネガでもいけるっていうものに気づいて、日本ってこれからどうなるのって時に、日本ってこれからどうなると思いますかって聞いたら、もうそりゃいっぱい不安は出てきますけど、これから日本ってどうなると思いますっていい顔で言うといっぱい多分ポジティブな情報が集まってくると思うんですよね。脳って結構検索エンジンにすごく似ていて、だから僕ら表情で検索エンジンしてるんですよ。例えば日本の未来スペース不安って打つ時って顔で決めてるんですよ。あ、どうしますかこれからの日本。あ、さっきの聞き方なんですね。あ、なるほどなるほど。で脳の中にこれからの日本希望ワクワク強みとか入れると顔がこんな感じでこうこうこうってなると、僕らはもうすごい勢いでポジティブな日本のポジティブな部分を検索するんですよ。チャット GPT にも聞くんですけど、で面白いのがポジと願って脳の仕組み上ネガティブの思いがあまりにも重いんですよね。ネガティビティバイアスとか言われたりしますよね。バイアスがものすごい強いのは、まあ、仕方ない。だって生き残るためだから。それはなんかリスク回避のためですよね。ほぼリスクマネジメントのための前頭葉だから、俺たちっていつの間にかもうネガティブバイアスがもうかかりまくってるっていうことだけをまず知っとけば、全員ネガティブスタートだよっていうことをまず客観的に見れるだけでもすごいポジティブになりやすい。5対5のものでも7、まあ、ネガティブ7で3でも見ちゃう生き物だから、 そうですね、それをもう自動的に自分の中で補正していくぐらいの方がいいってことですよね。そうですね。だからネガティブを、まあ、怖がらず、こういうふうにネガティブになりやすいっていうマニュアルを客観的に一回読み込むだけでも、ネガティブのミルフィーユって言ってるんですけどうまいね言葉が。ネガティブがネガティブを重ねていくんですよ。例えば怒ってしまって自分が、それを責める自分がいて、で落ち込んだ自分にまたお前なんでそのまた反省してどんどん重なっていくわけです。永遠に反省と怒る人が
自分の脳内で次々とミルフィーユのように重ねていくっていう、だからネガティブとの関係性が悪いとずっと責めては反省しっていう、なんかこう失敗許されないみたいな、だからネガティブをラブ、ネガティブラブって僕はよく言ってるんです。ネガティブってすごい味方だから、自分を守ってくれるリスクマネジメントの指標を与えてくれるものがネガティブだから、うんうん、うまく付き合えばすごくポジとネガのバランスが良くなれば、すごい心が楽になる。そのポジティブの技術も含めてネガティブはもう全部排除すべきもんでもないともおっしゃってじゃないですか。というか排除できないので。現代の問題っていうのが、まあ、情報化社会ですね。僕も情報科学にいたんで、やばいぞってことだけ分かるんです。情報爆発期でしたね。社会に僕らがこう頼ってる共通の情報って9割以上ネガティブですよね。年金破綻するかもしれないよとか戦争始まるかもしれないよとか、まあ、このままだと GDP がやばいよとかって、 やばい情報はもうどんだけでも入ってくると。しかも一回検索しちゃうと AI が、まあ、レコメンドしてきますね。レコメンドの機能が重なっていくんで、知らないうちにものすごい情報量を、ネガティブ情報を食べてるんですね、脳が。これってすごい時代だなと思うんですよね。もしブッダが現在に来たら、ああ聞きたい、苦しみをとは何かっていう哲学があったんです。研究したのがブッダなんですね。人間だけが持つ苦しみって何だろうって思った時に、108つの煩悩とかあるじゃないですか、で名前をどんどんつけていって、それを減らすためにいろんな手法が生まれたわけですね。その空海も生まれたし、親鸞も生まれたし、法然も生まれたしっていう、まあ瞑想っていうものがいっぱい生まれて、いろんな宗教に分かれていったんですけども、これで人類は苦しみをやっと理解して、これを外す術ができるんじゃないかと思って、宗教家も僕たちも頑張って、で文明も発達して、苦しみも減って便利になれば極楽に行けるんじゃないかなと思ってたら、パッて蓋を開けてみたら増えてるわけですよね、苦しみが。明らかに多分だから、ブッダ今増えとるやないかい、増えるんかいっていう、はあ、特に今 SNS で、まあ、昔だったら芸能人だけの特別なその承認欲求みたいな、松田聖子は例えばトイレに行かないみたいな説を信じるぐらい僕たちは特別してたんですけど、 SNS が出てくると普通のおっさんでも承認されるかもしれないっていう、あいいねもらえるかもしれない、お金を稼げるかもしれない、キャキャ言われるかもしれない、認められるかもしれないっていう、パンドラの箱がブワーッと開いた時の地獄。やっぱりそれ地獄なんですね、まあ、いわゆる仏教でいうと地獄ですよね。地獄ですよね。あ、どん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 お腹がどんどんお腹が減っていくわけですね。ためとためと塩水を飲むようなカラカラになっていくわけですよね。まあ、これもずっと仏教で言われてきた欲求っていうのは喉が渇くよっていう。我々は生き地獄を生きてるんですね。だから、まあ、知らないまま過ごしたらそれは地獄、無理ゲーみたいなものをどうやってハックしてクリアしていくかっていうのが面白い。だからそれを楽しめたらいいですよね。はあ、ゼロにすることはね、悟りをさ開くとか、苦しみゼロにするっていうのは無理かもしれないけど、こういう今の現状を知って、現代人も多かれ少なかれ似たところがある。みんな持ってます、見てます、全員が。その中でどう生きていけばいいですか。いろんな成功者も見てきて、皆さんもそうだと思うんですけど、やっぱり大金持ちだったり、まあ、すごくチヤホヤされてるトップ芸能人だったり、アスリート金メダリストだったりと、で僕もまあ少なからずなんかこうベストセラー出したり、古典で作品を入れて、まあ、なんかこうチヤホヤされることもあるわけ、全く幸せとは関係ないっていうことだけは分かったんです。それが全くリンクしないっていう。全くしませんか。全くしないです、ね、そっか、ね、ベトナムとか貧困国の方が幸福度高いのなんとなくいくと分かるんですよね、でもベストセラー出して有名になって作品が売れたら嬉しくないんですか。まあ、嬉しさはある。でも幸せではない。点ですよね、それは。点としての、うん、ドーパミンとかアドレナリンが僕たち幸せだと思ってたんだけど、最近、まあ、セロトニンとかね、まあ、オキシトシンっていう成功の中にこっちはあんまりないんですよね。なんとなく僕たちがこう安心って言ってるのはホッとする瞬間なんですよね。やっと勝ったことで、やっと負けない、負けの恐れを、敵がいなくなったってことですか。敵が一瞬、その時だけ一瞬いなくなるんで、なるほど。1位を取った、達成した瞬間すっごい出るんですよね、今までの苦しみ、アドレナリンとドーパミンが出るんだけども、もう最高の幸福、至福を得るんですよね。エンドルフィンも出るし、5秒10秒もったいない、ピークは5秒ぐらいなんですね。でその後はもう次の敵が次々と見えてきて、幸福ってそういうものだっけっていうものなんですよね。そっか、した成功を求めることにそんなに意味はないってことなんですかね。意味はもともとないんですけど、もともとない。そうそうそう、僕たちっていうのはそのある意味人生暇つぶしみたいなもんで、そこに意味はない、まあ、色即是空なわけですよね。江戸時代に別に達成感とかその成長とか成功って言ってなかったと思うんですよ、もうそんなもんは戦後が作り出したゲームだったんだけども、資本主義獲得達成ゲームだったんだけども、
まあ、それが加熱しちゃってるって今状態、悪いとは思わないですよ全然、ゲームとして楽しむ分には、うん、だからそこにこう僕たちは引っ張られてる、点以外はずっと不幸じゃないですか、その達成した時の5秒間だけのために全部を犠牲にしてる感じがあるので、このシステムから降りたらどうなるんだろうっていうのをその NTT 辞めてから考えたんですよ。でそこの一つの対策が丁寧度って本も出したんですけど、ずっと幸福なマインドセットをしてから神羅万象と触れるっていうことはできないのかっていう仮説を立てたんですよ。ほう、小学校の時の担任のおじいちゃん先生が厳しかったけど3年生の時すごく優しかったんですよ。で次の年ずっと機嫌悪かったんです。でなんで機嫌悪かとですかって聞きに行ったんですよ。巨人が大敗した年だったんですよ悪いことじゃないのか僕の親父が父親が競輪の予想新聞を作ってるので、うん、予想が当たった時はみんなふわーなんですよ。もううわーなってお客さんと一緒に盛り上がって、で外れるとこうなるっていうことをずっと見てたんですね、うん、で僕が考えたのはその先生の1年間の機嫌と巨人の勝ち負けってそんなに相互リンクしてできるもんなんだっていうことなんですね。でこの相互リンクって外せんのかなと思ったんですよ、うん、つまり外部条件によって僕たちの心って本当に決まるのっていう、先にマインドセットできんじゃねっていう、 そこに左右されないようなマインドセットを作っちゃうと、マインドセットができると。だから書道家の場合は書く前に心を整えるのは当たり前ですね、うん、例えば心構えをしてから所作に入ると、うん、まあ、筆に感謝したり、まあ、それ1秒でも何でもいいんですけど、バッターボックスに入る前のスポーツ選手が心を整えますよね。あれをずっとできないのかなと思います。人間って朝から晩までやってることってどんなスター選手も芸能人もお金持ちも普通の僕ら庶民もやってること変わんないですよ。起きて、まあ、あ心臓動いてたり、まあ、息したり、うん、ご飯食べて、はい、食べたり、一日単位で区切ると別に人ってそんなやってること古今東西そうですよね、変わらない変わらないんですよ、うん、日々やってることっていうこと、どの瞬間も心でセットしてからやったらどうなるんだろう。そんなこと可能なんですか。多分ブッダってそれをやったんだと思うんですよ、ね、空海も言ってる、どうも同じこと言ってるような気がしていて、まあ、ちょっと分かんないからやってみようと思ったら想像じゃできなかったんですよ。 できない、思ったより難しいのは全然歯磨きに集中してないんですよね。次のこととかイラついたことなり、なんか全然ずっと今にいなかったやんと思って、どうやったら今を味わえるんだろう、やばいなと思ったんですよ。いつこれ俺楽しさを感じるって言ったら、一日の中で楽しいことが起きた時は楽しいと思うかもしれないけど、それだけに頼ってたんだ。瞑想とかもまさしく今に向き合うための、瞑想の時だけ向き合っても瞑想したら心が落ち着くってもうすでにやばいじゃないですか。そうですよね。だから成功するまで、なんか達成するまでは、なんかいいことがあるまでは心を整いませんみたいな設計じゃないですか。はいはい。デフォルト設定逆にできないか。だから外部の万象に心が反応してるだけだから、うんうんうん、こっちが先に世界観を作って、うん、万象と触れたら面白いことが起きるんじゃないか。それを作るための所作が修行だったんでしょうね。そうそう本当おっしゃる通りです。これまさに僕の中ではパラダイムシフトで、だって意味が違うじゃないですか。外部があってから僕らの心があるんじゃなくて、こっちがあってから世界が決まっていくっていう相対的な感覚が生まれて、まあ、面白いことが起こるわけです。孫さんもう下脱しました。そこには頭では納得はしてますね。油断すると幸せみたいな状態ですよね。ネガティブに陥るその確率論がすごく多分減る。いつも上機嫌ですもんね。そうです。多分上機嫌率は、まあ、家族もよく言うけどパパっていつも機嫌いいよねって言うんですけど、しかめ面してるとことかないですもんね。できないですもんね。なんかそっか、逆にそこまでいったんだ。癖みたいなもんですよ。あ、そっか。それ誰でもそうなれるんですか。僕絶対なれると思う。あ、そうですか。いや、これ僕だけの特殊な能力だったら嫌ですもんいや、俺たちってほら美味しいもん、例えばすげえ好きなもんを、うん、うわこれ美味しそうって食う時ってもうすでに千利休ぐらい、なんていうの、これについて語り、所作から言葉でも、はい、どんどんその空気感に持っていってますよね、うんうん、だから全員できてるんですよ多分好きなことする時は。あれで生きるみたいな感じ。でも仕事で嫌なことがあったりとか、うん、嫌な人に会ったらどうするんですか。出会わなくなるんです。確率が確率論としてすごいですね。嫌な人とかに本当に会わ
わないんですよ。そういう人が自然と避けていくっていうか、もうレーザービームみたいな感じでもう近づけなくなるのかもしれない。わかんないですけど、もちろん僕だって人間だからムカつくし、嫌なやついたらムカつくと思うんですけど、確実に減ってますよね、昔よりは。例えば高校大学20代30代今47なんですけど、この低年度がネイティブに近づくほど。ああ面白いですね、うん、英語も僕今頑張ってやってるんです。下手くそなんですけど、最初慣れない頃ってサンキューっていう時に無理やり舌出してたじゃないですか、センキューって。もでも慣れてくると気づかないうちにもう舌出てるじゃないですか、これ1年ぐらいかかったんですよ。それと同じで多分低年度も最初はみんなもう無理やりするしかないですよね。はあ、例えば僕自動ドアに感動して、よく自動ドアふわーってよくやるんですよ。そしたら自動ドアのセンサーメーカーとの仕事が結構決まったりとか。なんか急に俗っぽくなりましたね。いきなり仕事になるんですけど、いや、はい、最高の縁で仕事になったりするんですよ。あのでお互い感謝なんですよね。そうですね、なんか飽きないんですか、なんか、まあ、最初は感動しても、まあ、毎日こうやって見てると。もちろんすぐ飽きるんで、だから所作をしなきゃいけない、はい、あ、所作をしなきゃいけないですね、はい、神社ってたまに行ってこれやるからいいんですよ、はい、あの所作がいいんですよ。あ、そう、所作か、所作なんですよ。僕たちの脳の動きとか体の動きとか心の動きって意外に所作で決まってる。学校で掃除したりとか、日本人ってちゃんと掃除して偉いとかって褒められたりするじゃないですか、はい、あれも国民全体に根付いた丁寧度の一つっていうか。そうですね、日本文化は書道とか茶道って何かっていうと、何でもないことをかっこよくやってる感じじゃないですか。あ、はい、そうですよね。お茶飲むだけでいいじゃないですか、うん、別にバッて飲めばいいのに、いちいち3回回すわけじゃないですか。確かに。だからもし利休が今生きてたら、ペットボトルを多分こうやってすごくいい感じで、あのコンビニの出してるんで、こういいデザインでみたいな感じで行って、こう3回ぐらい回して飲むと思うんですよね、お茶会をすると思うんですけど。ペットボトル、ただ茶飲んでるだけ、花をめでてるだけ、生けてるだけ、書道家を書いてるだけ、日常のことをどうっていう、まあ、ある意味カッコつけたわけじゃないですか。だからもともとその日本文化っていうのはまさにその所作を変えるためのシステムだった。でそれが闇というかネガティブな側面でいくと、先生が偉そう、選ぶっちゃったり覆っちゃったりして、先生チヤホヤされるから、正座なんて本当は江戸後期からの本当の座り方じゃないのに、無理やり正座で動けなくさせるわけじゃないですか。そうなんですか。なるほど、そうか、謎マナーとかありますよね。謎マナー、はい、あとなぜか先生が偉いとか。あ、なるほど、そうか、おもてなしだったのに先生が偉いってどういうことみたいな。確かに先生なんて偉くも何ともないわけですよね、おもてなし職人ですから、うん、いつの間にかなんかこう眉間にしわ寄るようになっちゃったんですね。その所作が苦しそうになったんですよ。そうか、なんか守らないといけないものになっちゃいましたもんね、そういうのは。そうですよね、はい、言葉だけじゃなく身体感覚とともに学んでいくってやっぱ大事なことなんです。いや、すごく大事だと思います。だから脳に任せちゃうと、もうギュルギュルとネガティブな方に。あ、そうか、脳ってネガティブにいっちゃうんですね。いっちゃいます。そうか、夜寝るときにこういろいろ考えて、うわーってならないですもん。なんないですね。嫌なことばっかり考えてますけど。嫌なことばっかり考えますよね。あ、じゃあその辺はもう AI に任せると、じゃあ体がより優位になってくるってことですか。そうです、そうです、本当おっしゃる通りで、もうネガティブなリスクマネジメントは AI に任しちゃって。あ、じゃあもう脳の時代は終わるんですね。ポジティブな所作を無理やりこうする必要ないですよ。なんか、はい、僕はポジティブやろうって言ってるわけじゃなくて、いい感じの所作ってあるじゃないですか。なんとなくそれはもうみんなそれぞれ美意識違うから、笑う角には福来たるってよく僕古典の作品でも書くんですけど、あれってそのままですもんね。福が来たから笑ってるんじゃなくて、笑うから福が来るっていう。そうですね、だから福が来るまで笑わないみたいなのですよ今現代は。達成したり成長して数字が株価が上がったらやっとって笑えるみたいな、かシャーかあーよかったみたいな。ほとんどの、ね、その達成感って言ってるものもシャーってなかなかないですもんね。ほとんどほですもんね、もう。はあ、よかった、あ、やっと解放されたみたいな感じですよ ね, ぐらいの感じですよね。これはなかなかないから、まあ、WBC なんかもう全員でガーってこれがやりたいんですよね。そんなことはないですよ、日常で。あんなことの奇跡は、まあ、まあそれは素晴らしいことなんで、達成感とか目標とか努力とか、全く否定してないんですよ。これ関係ないんですよ。だってまずその最初のレイヤーとして味わいながらいい所作で生きてきたら、それは成功もするかもしれないし、カーもあるありですよね。でも日常のそのデフォルト、その心の波形みたいなものを安定させとくといいと思う、でもそうするとなんかすごいまったりとした静かな社会になっちゃいませんか。
これがならないんですよね。なんないんです。あのそれを設定しておくとどこにでも行けるので、うーん、あのこれがただのデフォルトなので、でその中で起こるいろんな波乱も、戻るとこがここなだけで、そうか、型ができるんですね。型ができるんで基礎ができるんですよ。今基礎がないままみんなもうジェットコースターを、あ、なるほど、振り回されてる。じゃあここでもおっしゃーとか WBC みたいな、嫌なことも、最後のピッチングみたいなことが起こるわけですよね。それは悟り開いたって嫌なやつに会うかもしれないし、突然の事故に会うかもしれないけども、確率論だから、あくまで、はい、なんかふっと戻る場所が安定したものじゃないと、戻る場所がないから、あ、もうごっちゃごちゃしてる、ごっちゃぐちゃ、もうみんなだから生きてる感じがしないとか、自分無価値観とかもよく言うじゃないですか、なんか自己肯定感とか、難しい言葉がいっぱい出てきたんだけど、はい、それはそのせいですよね。そもそも自己肯定感とかいらないじゃないですか、自己尊厳とか別に、ただただ幸せなだけですから、価値もクソもない、英語もないわけです。私とかあなたがないわけです。この世界に油断したら戻れる状態をが、まあ僕の理想ではあるんです、うん、波動を安定させることが大事だっておっしゃってるじゃないですか。でそうですね、波動とは何であって、どうやったら安定させることができるんですか。波動っていうとちょっと怪しく聞こえたり難しく聞こえるんだけど、感情でいいんじゃないですか。感情ってことですね。感情安定させる、なんかありますよね。いい感情って僕たちも言葉にできないけど感じてますもんね。あのいい感じの今、いい感じ、心なんか軽いし、そうですね、視野も広いし、はい、みたいな、まあ、ゾーンとかね言われるんだけど、うん、だからそのゾーンって言われてるようなものをもなんかデフォルトにできないかっていう、僕は結構高度な実験は してるんですよ。その特殊な修行したアスリートだけが手に入れる特殊なゾーンっていうのではなくて、うん、誰でもが日常でできるゾーンみたいなものを、うん、別に僕が開発してるわけで、それを空海もブッダも言ってる、同じこと言ってるんですよ、うんうんうん、それをまあ僕なりの解釈と研究で実践やりながら、今こうやって伝えさせてもらってるっていう。だから今の子供とかそういうものを全く知らない中で、いきなりスマホ来たり YouTube 来たり、そうなんですよ。あれ YouTube 見てると幸せそうなんですけど、あれ幸せじゃないですかね。違いますね。違いますね。幸せに見せるのと幸せ、やっぱり、まあ、もちろん幸せって言ってもいろいろあるけど、僕書道家だから分かりやすいんですよね。あのスポーツ選手と一緒で書く時ってあるじゃないですか。あのもう一発で例えば書を仕上げなきゃいけないってなった時に、例えば1枚の作品で1本の映画分ぐらいを作らなきゃいけないみたいなもんじゃないですか、作品だから、うん、たった数画のものを一発で仕上げるっていう時に最高のエネルギーで描きたいわけですよね、うん、で最高のエネルギーってどうやって出るんだろうと思ったら、その描く時だけハッてなって、もうその前の日も前の日もやったら夫婦喧嘩したり心が乱れたまま過ごしてた人が、うん、突然描く前にハッてなって何も降りてこないわけですよ。で描く前っていつだろうと思ったら全部なんですよ。なるほど。描く前っていうのはどの時も、今もそうだけど本番だけど、ここが出ていくところも本番で、階段登るときも本番だし、タクシーの運転手の会も本番だし、うん、そういう意味じゃスポーツでも、ね、ビジネスでも、なんかミスした後にずっと引きずっちゃう人とか、うん、ああいうのをやっぱりまだ波動が安定してないってことですよね。そうですね、うん、まあ、さっきちょっと懸念してたそのこのシャーも減ってきますよ、はい、やっぱり、あ、やっぱさすがにこうこんなことはなくなってきます、ね、やっぱちょっと落ち着いてはきますね、うん、それが嫌な人は、まあ、うん、もうジェットコースターの人生を歩みたい人はもうやっぱり苦しんで苦しんで苦しんで、ある時にキャーってもう涙流すぐらいやりたいっていうことを願う人は別にそれでいいんじゃないですか。選択肢ですね。選択肢だと思うんですよね、うん、確かにね、うん、これが激しすぎるとどっかでちょっと壊れそうですよね、うん、起業家はゲーム中毒者みたいなもんですよね。いや本当そう、資本主義ゲーム中毒、うん、あれホリックです、完全にホリックですよね。そうですよね、うん、今うつの人とかやっぱ増えてるじゃないですか、メンタル的に、うん、あれはなんで起きるんですか、あんなに増えてるんですか。戻る場所がないっていうか、心のいい場所がないとうつになりますよね、うん、あとはもうドーパミン中毒ですよね。あ、だから普通は自律神経、交感神経と副交感神経のこのバランスでできてるわけですよね、うん、これがだからリラックスすることが ほぼないまま、あ、常に緊張と刺激とアドレナリン、ドーパミン系だともうずっとこうバランス崩れたまま走ってるような車じゃないですか、はい、うん、それはタイヤも外れるし、そうですよね、メンテナンスしてないからネジも壊れますよね。感謝ってだからね、すごく実は高度なテクニックで、自分は無理だとしたら体には感謝できるじゃん。僕は朝起きたらまず心臓ありがとうっていつも言うもんね。同じ成功でも仏ルートと悪魔ルートがあって、一つ一つをラブリーにしていくみたいな感じで、持ってたチョークとあの消し、この黒板消しあるじゃないですか、わお、Thank you so much とか言って、その場でイチャイチャ始めたんですよ。この丁寧に味わうっていうことが、それが最高のリスクマネジメントであり、最大の結果を残す最後の魔法だと思ってます。なるほど。